特に5丁目最初から素直にその道歩いとったらよかったやん。あ、25号線なんや。ああ。あ、そう、グリバリが出てくる。あの、難読地名で言うね、キレウリバリがあるウリバリか。あ、大阪そんなにガソリン上がってないですね。もう四日市の方、高いとこやと160円超えてきたけど、ほんと、あ、そかそか、3位に製油所あるか。この辺りも、そんな製油所から、離れ、コンビニアント自体から離れてるわけじゃないですからね。西の境でしたよね。あの、こう、製油所大きいのがありますよね。うん、中部地方が四日市、瀬戸内とかまた別であって、で、東は鹿島とかってか、臨海工業で、あっちの方とかに確か製油所が結構あるはずですよね。千葉とかね。あれ、レイクもこんな色になった。ああいうふうにこんなデザインになった。うちのモトルカードとえらい変わってますな。今度は愛知。あ、愛知病院？あ、岩か。あるね。で、バスがあるんやけど、バスが、バス知らないから、じゃなくて、今何時？12時55分だよ。13時土曜は、ああ、全然来ないね。なるほど、それ、歩いた方が早いって言ってたわけよ。ああ、で日曜日に来とったら、ちょうどいい時間やったよ。こればっかしは知らないですね。あっつい。あっつい。マスク痛いみたいな。おお。そこからはサウンドキュー。聞いたことないチェーン店やな。チェーン店なんかそもそも。へえ。あ、でも平野が大橋ないよこれ。はあ、暑い。よっしゃ。お、勝山もあるし。まあ店はいろいろあるね。よっしゃ。はい、はい、あ、まあ、いや、なるほどな。ちょっとスーパーマンするか。うわ、大ズームになっとった。まあでもいろいろと、あ、今くねあんまりちゃんと正規の持ち方で持とう。なるほどな。このとこパチンコ出店予定地なんや。出店予定地になっとるけど、2020年の予定になっとるけど、ほんまにできんのか？ほんまにできんのか？絶対ガイアやろ。あ、なるほど。下をくぐって行くみたいですけど、下はくぐれんのやな。
平野駅から区役所の方まで出てるのってあるのかな。平野駅から多分 JR の八尾の方には行けるはずなんですけど、ただね、 JR の八尾駅とその大阪メトロの八尾南駅は相当離れとるみたいなんですよね。ちょっと歩くにはしんどいよっていうレベルらしいんで、ぽいんで、パッと見たらね。ここは素直に。あっつ。まっすぐ。このまま。メトロの平野駅を目指しましょう。この平野駅からメトロの平野駅もちょっと離れとるっぽいよね。こうやって行けんねん、これ。一応なんか、ここは歩行者通行止めになってますけど、一応この先から地下通路？橋上じゃなくて地下通路なのかな？あるみたい。まあ、やっぱ地下道といえばね、うちのチャンネルですから。YouTube のチャンネルの中で最もね、地下道をね、潜り込んでいると。言っても過言ではない。まあ、通称も北三丸だね。水産服もいいなぁ。丸ひろし。土曜日も頑張って張りますな。ありがたいことです。水産物なんかはね、やっぱ、鮮度大事ですからね。あれか、あ、なんか確かに、あるね。やった工業。工業があって。あ、それか。